全国各地の馬主たちが手塩にかけて育てた自慢の競走馬、最も強い一頭を決めるドリームレース、ブリーダーズカップが間もなくスタートします。スタートしました。少しばらつきました。まずは先行争い、6番ミレニアムマジリカ、すっと前に持ち出しました。外から上がるのはバイスシャワー、13番リマナリカブラザー、好位をキープ。1番セレスティアル、少し差が開いて4番スカーレットキング、各馬1コーナーを目指します。6馬身相手17番ソリティウダイヤ、3馬身相手7番オーシャンパーク、その外8番ホワイトプリンセス、2番ブラストレクリス、この辺りが中段、その外11番長いユートップ、外から14番タイガーヘブン、これから向こう上面に入ります。内から12番ジャニー山田、これを見るように内側9番オアシスマーベガス、その外15番リオンサーラ、 1000m の通過タイムは59秒5、内から10番イノセソスクルーズ、3番イーチコダービー、続きまして18番カリタユートップ、1番人気竹のいい抵抗、最後方からの競馬、冬の東京競馬場を駆け抜けていきます。ここから先頭までは10馬身以上、先頭は16番バイスシャワー、後ろに13番リワナリタブラザー、6番ミレニアムマシリカ、好位をキープ。18頭大ケヤキの向こうを駆け抜けます。内押さえて1番セレスティアル、少し差が開いて4番スカーレットキング、6馬身相手17番ソリティウダイヤ、長い府中の直線 500m に入ります。さあ真っ向勝負、2頭の競り合いとなった。バイスシャワー粘っている。残り400を切って、バイスシャワー、その後からミレニアムマシリカ、3頭の激しい先頭争い、ミレニアムマシリカかわして先頭、竹のいい抵抗まだ動かない、リマナリタブラザー頑張っている、ミレニアムマシリカ先頭を追っているが、リマナリタブラザー堂々と合輪、勝ったのはリマナリタブラザー、鞍上は山田圭司騎手、リマナリタブラザーブリーダーズカップの栄冠に輝きました。2着ミレニアムマシリカ、その後3着バイスシャワー。